今は10時40分です。これからブルガリアに行きます。See you, man. Yeah. Thank you. 寒いな。なんかあれだね、駅だよね。そうだね。これかな。みんなそうでしょ。これだ、これ。うちらは何番だ？とりあえず乗ろう。CB75。中入るの？こっちも悩んでます。こっち入っちゃってもいいの？そこ教えてくれるよ。入るか、じゃあ。見てるのか、チェックしてる人。なるほど。メルハバ。Yeah, thank you.こっち4人？見てみる？いいよ。でも繋がんないと思うよ。あ、繋がってる。あれ？何番って書いてある？それが11とか13。アンブールからソフィア。見て。ちょっと見に行って。見ようよ。あ、やべえ、小楽ホームズに出てきそうな電車だ。あ、でもこれ水あるじゃん、ここ。そう洗面所と何これ、冷蔵庫？そうだ、これ冷蔵庫ついてる。あ、テーブルか。うわー、やべえ。なんかちょっと待って。あ、なったかな。こんな感じだ。多分この上にもう一つのベッドがある。Ben nereden bileyim? Yolcu. She has a ticket. My wife has a ticket. Wait.こっち。That way. Öbür vagona gönderdim Okay, ben this sizi. way. Baya gidecek bunlar ya. Sonra alırım onu orada. あれ13って言ったっけ？こっち来れるよ。よし、行こう。17？ Eski bir konuşacak. Okay, thank you. あ、そう、こんな感じ。あ、いいじゃん。電気ついてるやつやっと取れた。そう、ベッド、椅子。あっち？ Bunlar nere? 22-23 burası. Nereli bunlar? Okay, thank you. あ、うちはこっちか。すげえじゃん。見てこう。テーブルだぜ、これ。あ、ほら。ここまでだよ。あとは壊れるやつ。いいんじゃない？そう。いいじゃん。十分じゃん。
あ、こっちさ。私も写真撮ろう。元気それだけ？ 22時まではまだまだのか。ベッドです。さっきの部屋良かったけどな。こっちの部屋良かったけどな。そこ閉めて。はいおい。見つけてない。ゴム箱があります。シンクの下に。ここに冷蔵庫もあるらしいです。あ、あった。あったあった。牛乳入れようぜ。よいしょ。先ちょっと座るか。どうする？あ、いっか。だって昼間また座昼るもんね。間座るよ。おお、なんか入ってる。あ、すごい。何もらっていいの？うん、それついてたって書いてあった。水かなんかジュースが入ってたって書いてあった。それチャージしないの？しないと思う。あ、じゃあ全部もらっちゃおうよ。そりゃそうだ。こっちには何がある？秘密のロッカー。はいはいはい。ここあったかいよ、ほら、ストーブ。あ、そうだって。なんかめっちゃあったかい。ヒーターもちゃんとついてて。換気？なんかここに換気スペースがどっかにあるっつって。換気スペースがどこにある？これつけた？全部。つけてみたけどダメだった。あるんだ。そうそう、2つ2段の。へえ。これが1段目じゃん。1段目じゃん。こう引っ張ればいいんだよ。1段ずつシーツ作ろうよ。分かった分かった。おお、段目です。すごいじゃん。結構ね、2段目できた。もう倒れそうだ。あ、でもすごいね。なんか狭くなると思ってたら全然狭くなんないね。うん。じゃあ準備しよう。何も見えない。でも動いてます。あ、映った映った。動いてる動いてる。またな、トルコ。出ます。すみません。What time is it now? You know? It's good. What time is it? Now? Yeah. Now 2 2 o'clock in the morning. Yeah. 今朝の2時です。Not cold. Yeah, I'm cold. I think this will be over in the past. Oh, no, I don't think it might be over. Okay.早く寝たい。めっちゃ暖かいよね。これがあるから。あれどこだっけ？こっちだっけ？リオさっき話してた人。ほら、え？話してた方。Hey, good night, man. これからブルガリアに入っこれこっち側だったっけ？これで入ったかな。あっち？向こうだっけ？あっちだっけ？どっちだっけ？もういやこんなに開ける。
いや、こっちだったような。これじゃない21だって番。方一人だもん。そうだね。21番だったよな。うわ24番とかなんかそんな感じ。トイレ行く？行きたいけど。54。それは違うんだよ。もっと向こうだ。そんなに歩いてないもんね。そうだよね。ほら、こんなに歩いてないもん。50、あ、これだ、これ。23番。なんかそあの、ごめんごめん。これじゃなかった。え？どっちだっけ？こっち？今のじゃないの？あれ？今のだよ。あれ違う。あ、これか？違う。本当だ。じゃあやっぱり向こうか？そんなに歩いてないもんね。ほら。やべえ、出ちゃうぞこれ。歩いたか。ここだ。こっちだよね。そうだよね。こっち側だもん。13、同じ13はあるんだよ。あと同じ話。これ？あ、これか。あれ？これじゃない。これか24番。これだ。あ、これだ、これだ。あ、びっくりした。びっくりした。はい。ただいま。おやすみなさい。